音がいい。これこのまま捨てれるの？このまま帰って分別して分別する。ね、これ誰かがやってたの、こういう料理を。全然俺オリジナルや本当はニンニクやとオリーブオイルを忘れたと思って、ありがとう。これを一回焼いてから、ここに水足して、ここでグツグツしたかったラーメンの辛ラーメン。辛ラーメン辛すぎるのに辛い。多分これでいいぐらい。どうしようかな。何を？これで完まだか。全に。あれ十分か。それの缶詰ってうまいね、やっぱ。もう絶対安定しとる。そう。間違いはないで。普通にいい感じだと思う。また次回も使えると思う。そうやな、缶詰は。いい音してきたし。これやっぱそうやな、普通のフライパンやとあれやな、やっぱ見栄えが。そこよ。やろう。これが。でもうまそうやな。この公園。トマトはありやね。いいぐらい？そこまで辛くもなく。うめえ。きたこれ。やっぱなんか自分で育てた日はもううまいけど。これは簡単レシピとしてキープ。巻き跡こうやって起きてくる日が。火力が欲しい時はそうするんやな。火力でも一瞬やでな。一瞬の輝きやで炭の方が安定的に出るんかもしれない。まあ一瞬やけど、その一瞬よ。一瞬の欲しい時に。ごめん。おい。なんちゃらナイフ高いぞ。これ買ったか。
俺ナイフ何も持ってない。仕事のお風呂の電光ナイフとカッターちゃんとなんだかんだこれ一応切れる。どれぐらいで食べたいかな。リゾット系でいきたいか、おかゆになってます。おかゆ系でいきたいか。匂いはいい感じじゃない。めっちゃいい匂い。あ、トマト感が強くなったなとか。ぶっこんでちょっとまあぶっこんであとチーズで絡めてみるか。あ、チーズで結構変わるでな。変わる。リゾットスタイルにするんやったら、もうちょっと少なんていうの、なめですか。いや、もう生の米を持ってきて、ああ、ちょっと固めってことか。そう、それで吸わせたら多分水分がだいぶそれもうまそうやな。いい感じになるやん。もう入れるんかい、それで。男飯やな。こういうの山の頂上でできたら楽しいんやけどな。いいな。練習やな。俺もまだまだ修行渡り。半日かけて登って、飯食うかっつったんでしょ。でビバーグしてたりとか。いや、ビバークしたらもうプロやねえか、もう。いい感じかもしれない。もしやすいい感じかもしれない。だいぶいい感じじゃない。クソうまそうやな。うわ、超うまそうやん。食っていいよ。この家から持ってきた米と家から飲み物も食い物も何もかもこれけどプロはそうやろ、多分。本当のプロは。うん、確かにちょっと水気があれやった。そうだね。うまそうや。うまい。うまっ。うん。あ、うまい。うん。リゾットの実践仕上がったな。チーズが効いてるな。うまいこ辛さがどっかいったな。れ。もう辛ラーメンの。ここに麺入れてまた無限やな、これ。無限。普通にいけるな。うまい。ナイスレシピ。簡単。鶏缶とトマトだけで。普通にうまい。チーズがうまい。いいぐらいな。この熱々もいいんかもしれない、やっぱり。そうや。ある程度またいい話だったら焦げてくるな。そういいんかもしれない。やっぱちょっと水分多いぐらいが。かもしれない。あんまないと一瞬で。そう干上がってまうっていうか。チーズ3枚。でもやっぱ理想はこれでやっぱり夜泊まって朝一の釣りからスタートやな。ここからとりあえず竿出してみたいここできるよ。な。できるできる。合鍵おるとなけど。そうね、夏はやっぱ前半やな。合鍵前に。近いしな、ここは。なんなら夜温泉で風呂入ってきてまたここ戻ってきて。間違いない。うまい。